浄化か。
お呼びで。
浄化。
起阿鲁皮埃利亚。
ジアルフィエリア、ハッ！グッドセイタ！落ちろ！ハッ！グッド！ハッセイタ！飛べ！ジアルフィエリア、
Hit!
全ての邪妖は私が滅ぼす。やれやれ、これで大体の邪妖は一掃できたな。あれが青き祭壇なのかな。リュリーティス様をお連れします。リュリーティス、その金庫は？この中にあるものが青き祭壇を特定してくれるのよ。終わりなき夜の始まりよ、とこしえの夜よ、まことの夜のもとへ導きたまえ。リュリーティス、下がって。半妖の騎士、アーナス。聖女、リュリーティス。よくここを見つけることができました。こここそが、終わりなき目覚めぬ夜へと通じる、青き祭壇。何時、その命と引き換えに、夜を封じる意志はありやなしや。あるいは何時その命をかけて夜と戦う意志はありやなしや。この命に変えても夜を封じるわ。何がおかしい？ごめんなさいね、ここ偽の祭壇なの。騙したのか？
ああ、騙したさ。けどおかげで分かったろ、お互いの偽らざる気持ちってやつが。エージェントとして身分を偽り各地をさすらってきた自分に、初めてできた親友を守りたい。汎用を理由に教皇庁に利用され、戦い続けてきた親友を自分だけは守ってあげたい。あなたたち相思相愛じゃないの。羨ましいわ。羨ましいね。リュリーティス、今の本当なの？私を守るために君は聖女の務めを。そんなの全部嘘よ。もう私は昔の私じゃない。今の私は聖女、夜を止めることができる聖女なんだから。行かせない。君の本音を聞くまでは。あの指輪と一緒に過去とは決別したの。話して。リュリーテス、指輪と一緒に過去と決別した。やっと意味が分かった。君が私に指輪をくれたあの時の言葉の意味が。この指輪にしまわれていた写真を見てやっと分かった。君は私との思い出と決別するためにこの指輪を渡したんだね。決意が揺るがないようにするために。初代教皇の血を引く女性にとって聖女の務めは逃れられない義務。あなたが罪を感じることではないわ。それでも私は君を守るよ。私は聖女の末裔なのよ。汎用という理由だけであなたを戦いの道具として利用してきた教皇の一族の一人なのよ。そんな私を守る必要なんかないわ。しょうがないじゃない。君に感じる友情は本当のことなんだもの。あからずや。どっちがだよ。夜の君を倒すよ。そんなの無理だわ。それでもやるんだよ。でもリュリュ、踊ろう。アーナス、
冷たくて温かい。こんな雨久しぶり。親愛なる我がシスターへ。人間と妖魔が関わるとろくなことにならんが、今回は幸運だったな。偽の祭壇が作用したのか、はたまた聖女の涙が月を呼んだか、ミラダは半月までその姿を戻した。教皇庁はこの奇跡を自分たちの手柄として吹聴するだろう。言いたい奴には言わせておけ。夜を止められるのは、夜の血を浴びてなお人の心を失わぬお前だけだ。くれぐれも裏切るなよ。妹思いのブラザーより。おはよう、リュリーティス。ジョーちゃんたち、いい笑顔じゃねえか。たく、いい気なもんですね。あなたたちの血は喧嘩のせいで、こっちもずっと胃が痛かったんですよ。みんな心配してたの？違います。別に喧嘩別れしてそのまま助手になってくれればとか思っていませんから。思ってたんだな。まあ女の子は笑ってるのが一番だ。当ホテルの雰囲気に関わりますので、切実な問題でございました。それはごめん。ご迷惑をおかけしました。仲直りできてよろしゅうございましたね。さ、お二人で朝食をどうぞ。夜の君は目覚めようとしてるし、ユリーティス長は聖女のままだし、アーナスさんは戦う覚悟なんでしょ。事態は何も変化してないのに、何ですか、あの仲良し小良しは。またドッカーンとなるんじゃないですか。そりゃなるだろうね。友達なんて喧嘩するもんさ。へえ、めんどくさいですね。
私、お休みをもらえることになったの。いいね、どこか行く？満天の星空が見たいかな。星空か、夜のピクニック、いいね。クリーブランド城跡がいいかな。祭壇を探した時みたいに邪妖を一掃すればリュリーティスも来れるよね。無理しないでね。大丈夫、任せといて。チン、これも偽物か。へえ、その宝石偽物なんだ。わかんないもんだね。ジョージャン、ちょっと付き合わねえか。一杯おごるぜ。ん？で、話って？実はある宝石コレクションを持ってる。バラでも目ん玉が飛び出るほどの値がつくが、できりゃ全部揃えたい。コレクションってのはそそられるね。泥棒の腕が鳴る。じゃなかった、商人のロマンってやつだ。今思いっきり泥棒って言ってたよ。女ってのは多少鈍感な方がモテるんだぞ。男のミスは積極的に見逃しな。俺で試していいぜ、遠慮するな。鈍感でエージェントが務まりゃ世話ないよ。それで報酬は？王室御用達、高級チョコレートの新作でどうだ。汎用ってのは大変なんだろう、いろいろとさ。飼いならされる気はないね。他を当たって。気が強え女はこれだからな。分かったよ、全部話すよ。コレクションを全て集めれば国家を変えるほどの財産になるそうだ。それだけ？それだけとか言うなよ。この情報を買うのにいくら使ったと思ってる。請求書が来る前に何らか成果を上げたいんだ。もしかして騙されたんじゃ。ジョーちゃん、こんな時こそ鈍感力だろう。それと乗りかかった船は乗れ。ほれ、つべこべ言わず持ってけ泥棒。押し付けたな。悪いか。それにどの道ジョージャンは宝石を探すことになるぜ。だから私はあんたなんかに飼いならされる気は。ノンノンノン、ジョーちゃんを動かすのは俺じゃない、この情報さ。情報ってのは消えない魔物でね、知っちまったらもっと知りたくなる。調べずにはいられなくなる。その手には乗らない。そう思うなら放っておけばいい。どの道運命は手を緩めやしないさ。さあ。おう、ジョーちゃん、商人が土産を持って戻ってきてるぜ。商人をどこかに派遣するんだ。島での暮らしは。夜が深くて長いね。邪妖との戦闘も一戦一戦が重い。さすが夜の君のとどまる場所だ。お嬢様のお力になれるかもしれません。こちらへ。アーナス様に一曲お捧げしましょう。そんな捧げるなんていいよ。私は音楽鑑賞なんて柄じゃないし。その、なんだか
恥ずかしいもの。そうおっしゃらず、お付き合いください。うん。アーナス様のイメージで弾いてみました。いかがでしょう？私、曲を作ってもらうなんて初めてで、どう言ったらいいのか。話せるものは話し、描けるものは描き、歌えるものは歌う。表現は人間にとって魂の呼吸のようなものです。音楽を奏でるのも特別なことではありません。ごく自然なことですよ。お嬢様も自然なお気持ちでお話しください。そうか、音楽のことはよくわからないけど、ありがとう支配人、元気が出たよ。どういたしまして。天体観測ですか。いいですな、仲良し小良しは。イチャイチャしに行けばようござんしょ。先生、連れてってほしいならそう言えばいいじゃないか。え、いいんですか。やだ。ぐさ。お呼び。それ